イス。オッケー。じゃあ、ほい。ほい。はい、おはいお疲れ様疲れ。です乾杯。いただきます。それにフレーズライターのやつにしたのが緊急用でライターのやつにしたんですけど、なんかそれ新しい色が来年出るとマジか。いや、それ狙ってます。私は黒がいいんで。黒ってすごいなって思って、なんかハロー。草。イブサンローランや。草。硬いんやね、これ。できたよ。ありがとう。
オムライスの完成です。お願いします。はい、助手ちょっとこれ混ぜ混ぜしてみてください。これ助手はい。持ち上げていいよ。どうすかね。あ、結構いい感じじゃない？すごくない？水加減バッチくない？すげえなんかいい感じやね。やったー。あざーす。成功です。あ、ナッツ嫌いなの？ナッツ嫌いなの？マジで？あ、ちょっと食べれますよ。いいよ。いただきます。はい、どうぞ。改めていただきます。はいよ。あ美味しいですね。ルーがね。ルーはだって市販じゃん。じゃんじゃルーで。じゃじゃあんまりグリーンカレー日頃食べないですーん。情報ないよね。けど。ないですね。グリーンカレー作ってるお店をまず探すことから始める。充電されました。本日3杯目いきたいと思います。いつもですね、ソロキャンプみたいなことをすると雨が降りますね。なぜか雨が降る。タープ泊するの本当に久しぶりですよ。今シーズンまだ1回もしてないと思うんですよね。ソロキャンプ自体全然してないで、視聴者さんにソロキャンプもうしないんですねって言われちゃいました。確か6月かな。それぐらいにハンモック1回やって、その後煙幕やってぐらいですよね。いやほんとね、今年全然ソロキャンプ行けてないんですよ。まあ、原因は分かってるんですよ。いや嬉しい原因ですけど、嫁ポットさんがキャンプにハマってくれたんで、2人で行くことが多くなったんで、結果的にソロキャンプがなくなったということですよね。たまにはね、ソロキャンプもしたいなと思ってるんですけど、ヨミポテさん優しいんで、ソログルみたいな感じをさせてもらいました。いや、いいですね。タープ泊、ダイヤモンドバリ最高です。地べたがね、ほんと好きですね。めちゃくちゃいいですよ。今日はもうね、眠気が襲いかかってきても、しっかり目を開けて焚き火を続けたいと思いますんで、どうぞ最後までお付き合いよろしくお願いします。今日は六谷崎浜オートキャンプ場に来てます。やっぱ人気のキャンプ場ですね。すっごい人が多い。ワイワイガヤガヤって感じですね。今日いっぱい寒さ対策揃えたんですよ。焚き火、そしてマフラーで北海道で背中に石油ストーブで、さらにはジャクリのジャクリジャクリジャクリちょっと読み方わかんないんですけど、バッテリーをね提供いただきまして、シュラフに電気毛布をちょっとねセットしました。もう完全にね武骨なスタイルではないんですけど、
それでもいいのかなと。楽しければいいんですよ、楽しければ。ちなみにですね、いつも動画の撮影っていうのはこういう感じで、スマホの画面を見ながら構図を決めて撮影をしてるって感じですかね。そうするとスマホの減りがめちゃくちゃ早いんですよ。あっという間にね、スマホが電源落ちちゃうんで、これをよっ、わかります？こっから紐が出てるんですよね。まだ 100%。 こんな感じで充電しながら使ってます。すっげえ便利。もう YouTuber にはもうね、間違いなく必要ですね。寒かったらいつもの帽子をかぶろうと思ってたんですけど、いらないですね、全然。結構ね、針葉樹は燃えが早いんですよね。ちょっとスポーティーな感じで楽しめるんです。アクティブに薪をこうくべて燃え尽きるのが早いんで、こう次から次へと薪を投入しながらいかに効率よく燃えるかっていうのを焚き火のやり方をやってると思うんですけど、逆にね、広葉樹は何本かこう入れとけばぶっちゃけ何もしなくてもしばらく燃え続けると。眺めてる分にはもう広葉樹がいいのかなと。ソロキャンプだと広葉樹燃やしてると暇なんで寝ちゃいますね。で、針葉樹の方がいいかなと。そんな最近境地に至るようになりました。いや、ほんと風がないんで全然あったかいですね。ない状態で、もうこの辺のちっちゃいコンテナポンポンで終わいただきます。召し上がる。
ンアルコールでいきたいと思います。いただきます。うん、うめっ。